今日は焼きチュロスを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日は焼きチュロスを作りたいと思います。はい、ということで今回はですね、揚げないチュロスを作っていきたいと思います。さらにですね、ホットケーキミックスで簡単に作れる方法をご紹介していきます。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。ホットケーキミックス、牛乳、卵、無塩バター、グラニュー糖、シナモンパウダー。今回はこちらの材料で作っていきます。チュロスはですね、今回ホットケーキミックスを使って手軽に作っていきたいと思います。使うバターに関しましては無塩バターを使用してください。そして使う卵なんですが、こちらは必ず常温に戻して使うようにしてください。そしてトッピングはですね、今回グラニュー糖とシナモンパウダーを使ってトッピングしていきます。こちらはお好みで OK です。ということで早速こちらの材料で作っていきます。では作っていきます。まずはじめにこちらの卵を溶きほぐしておきましょう。ボウルに割り入れます。そしてしっかりと混ぜてください。はい、このように白身まで綺麗に溶きほぐしてください。こちらを使うまで必ず常温のまま置いておいてください。表面が乾燥しないようにね、ラップをしておくといいかなと思います。それではですね、続いてこちらのホットケーキミックスをあらかじめふるっておきましょう。これをよくふるいます。ホットケーキミックスに関しましては温めた牛乳の中に一度に入れていくので、最初にねこのようにふるっておいてください。そうするとね、作業がとてもスムーズになります。それではお鍋を用意して、この中に牛乳、そしてバターを入れます。こちらを火にかけます。火加減は中火でバターを溶かしながらね加熱していきます。はい、でこのようにね、鍋肌からふつふつしてきたら一度火を止めてください。鍋肌の部分が結構こびりつきやすいので、このようにゴムベラでね落とすように混ぜるようにしてください。そしたらここにふるっておいたホットケーキミックスを一度に加えます。よいしょ。加えたら火にかけます。火加減は弱火です。そして手早く混ぜてください。生地がね全体的に滑らかになるまでしっかりとねよく混ぜながら火入れしてください。ちょっとねこのようにステンレスのお鍋とか使うと焦げやすかったりするので、もし焦げそうな時はね一旦火から下ろしてよく混ぜていただいても OK です。できるだけね焦がさないようにしっかりと混ぜてください。はい、 OK です。今ねだいたい1分ちょっとね加熱しながらこねました。そうするとこのようにね生地が滑らかになってきます。このぐらいになるまでしっかりと混ぜてください。そしたらこちらを火から下ろします。生地はボウルに移してください。そうしましたらこちらの卵を数回に分けて加えていきます。でまずちょっと入れます。一度に加えるとね混ぜにくいので少しずつ加えてください。そしてよく混ぜましょう。こうやってね生地を押しつぶすようになじませていきます。馴染んだらまた少し加えます。そしてまた混ぜます。そしてまた加えます。混ぜましょう。そしてまた加えます。よく混ぜましょう。そして最後加えます。そして混ぜましょう。はい、 OK です。このように生地がひとまとまりになりました。このね生地の硬さなんですけれども、使う卵の大きさによってね多少硬さの違いがあると思います。もしねあまりにも硬い時は少し溶き卵を加えてみてください。まだ全部卵を入れ終わる前に生地がいい感じの硬さになったら、もうそれ以上はね卵は入れなくて OK です。硬さの目安なんですけれども、これからね絞り袋で絞るんですが、その絞り袋で絞れるぐらいで、かつ生地がだれないぐらいの硬さにしてください。こんな感じ、ちょっとねボテッとしたこんな感じの硬さになります。もう一回やりますね。ボテッとした感じ、こんな感じ、このぐらいの硬さを目安に作ってみてください。ではね生地を絞り袋に入れていきます。今回はねこちらの絞り袋に口金はこちらを使っていきます。では口を切ってセットします。結構ね絞り袋が破れやすかったりするので、もし心配な方はねあらかじめ二重にしていただくといいかなと思います。このようにセットしたら少しね高さのある容器にセットします。はい、こんな感じです。ではこちらの生地を絞り袋の中に入れましょう。
はい、このように絞り袋にセットしてください。それでは今から絞っていきます。それではね、今回オーブンで焼いていくので、このようにオーブンの上にクッキングシートを敷いてください。ちょっとね、浮いちゃう時はこういった重りになるものを置いてください。こんな感じでね、置いていただくと作業しやすいと思います。それではですね、ここに絞っていきます。絞り方はね、お好みで OK です。絞っていきます。はい、そしてキッチンバサミで切ります。こんな感じです。ではね、残りも同じように絞っていきます。絞る時はね、この破れやすいここの部分を押さえながら絞っていただくといいかなと思います。では絞っていきます。はい、このように絞りました。こんな感じでね、まっすぐ9本絞って、あとはこのようにね、絞りました。こちらの絞り方はね、お好みでいろいろやってみてください。そしたらですね、こちらのバターを溶かしバターにして表面に塗っていきます。電子レンジ 600W で20秒加熱します。はい、溶かしました。まだね、塊がある時はよく溶かしてください。よく溶けたらこのチュロスの表面に塗っていきます。はい、OK です。それではこちらをですね、170度に予熱したオーブンで15分から20分焼いていきます。はい、焼き上がりました。今ね、16分ぐらい焼きました。表面のね、焼き色を見ながら焼き時間を調整してください。ではね、チュロスが熱いうちにトッピングしていきます。まずバットにグラニュー糖、そしてシナモンパウダー。これをね、混ぜます。よく混ざらない時はこうやってね、ちょっと混ぜましょう。はい、 OK です。ではこちらをね、熱いうちにトッピングしていきます。はい、 OK です。このように仕上げてください。では残りも同じようにトッピングしていきます。はい、このように全部まぶしました。これで完成です。こちらのね、トッピングは必ずチュロスが温かいうちに行ってください。今回ね、シナモンシュガーをやってるんですが、ここにチョコレートをつけていただいても OK です。お好みでトッピングはやってみてください。はい、これで焼きチュロスの完成です。こんな感じに仕上がりました。表面がサクッとしてとても美味しそうな仕上がりになってます。そしてこちらもね、違う形で絞ったチュロスです。絞り方はお好みで作ってみてください。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。では手づかみで失礼します。それではいただきます。外がサクッとして中はふわふわです。美味しい。今回ね、油で揚げていないので油っぽくなくてとても美味しいです。そしてまたバターの香りも効いててすごく美味しいです。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回の焼きチュロスのポイントです。まず生地を作る時のポイントなんですけれども、必ずね、ホットケーキミックスは作る前にふるっておいてください。そうすると作業がスムーズにいくと思います。そして牛乳とバターをね、火にかけてふつふつしてきたら一度にホットケーキミックスを加えて、そして手早く混ぜるようにしてください。今回私が使ったね、ステンレス製のお鍋を使うとちょっと焦げやすいので、手早くね、混ぜるようにしてください。あまりにもちょっと焦げてしまうなっていう時は一旦火から下ろしてよくかき混ぜて、その後火入れしていただくといいかなと思います。火入れの目安なんですけれども、生地が滑らかになるまでしっかりと混ぜて加熱するようにしてください。この火入れ時間ですが、だいたいね、1分から2分ぐらいを目安に火入れしていただけたらと思います。そして生地が滑らかになってひとまとまりになったらボウルに移していただいて、その後溶いた卵を少しずつ加えて混ぜるようにしてください。一度に加えてしまうととても混ぜにくいのでね、何回かに分けていただくといいかなと思います。この卵の量なんですけれども、卵の大きさによってね、ちょっと生地の硬さとか緩さが変わってくると思います。もし絞れないぐらい硬い時は少し卵液をプラスしてください。逆に緩すぎてしまうと今度はね、修正が効かなくなってしまいますので、だいたい3分の2ぐらい入れて、あとはね、様子を見ながら生地の硬さを調整していただけたらと思います。あとはですね、もう絞り袋に入れて、その後バターを塗って焼くだけなのでとても簡単です。この焼き時間に関してはね、適正な焼き時間が変わる場合がありますので、様子を見ながら焼いてみてください。そしてトッピングなんですけれども、こちらのトッピングは必ずチュロスが温かいうちに行ってください。今回はシナモンシュガーにしたんですけれども、もちろんグラニュー糖だけでも OK ですし、あとはね、チョコレートをコーティングしていただいても美味しく召し上がっていただけます。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。
はい、ということで今日は焼きチュロスを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。